よろしくお願いします。まずは前回の体型回復セミナーですけれども、どうして受講されました？私の知り合いの先生からの、お誘いと、あと自分の自宅でサロンを、する予定だったので、ちょっと興味があって受けました。あ、そういうことなんですね。はい。今回その体型回復セミナーを受けてどんな感想をお持ちになられましたか？私は専門的な知識が全然なかったんですけれども、自分が求めていたものを、分かりやすく説明していただいたので、とっても勉強になりました。勉強になったって感じですね。はい。今体型回復のセミナーを受けられた後にご自分の仕事とかそういうのでどういうふうに活用されていらっしゃいますか？はい、サロンに来ていただいた方に、体型回復ということで、希望された方に対しては、アプローチをかけていて、皆さんとても喜んでいただいています。はい、結果が素人であんまり専門知識がなくても、結果が出せているなというふうに感じています。なるほどですね。で、専門知識がなくてもまず活用することができたっていうことですね。そうですね。皆さん喜ばれてます？はい、とっても喜んで、次の日とかも LINE をいただいて、とてもくびれができていて、制服がスルスルだとか、息が吸いやすくなったとかっていう感想をいただいています。そうなんですね。はい。今日はありがとうございました。はい。